心もウキウキ、出会いの奇跡にドキドキ、おいしいもの食べよう。おばあちゃんの時代から愛されてきた命の味、君の中からも溢れ出す旨味たっぷり弾け出す混じり気なしの味、またパッケージが誘う、あたしを食べなさい、刺激が過剰に